こんにちは大の元気箱は閉まってるから蓋を開けよう色を一緒に覚えよう赤大の上手だよ青黒と白いろんな色もピンクやったね大のおいしそうだよオレンジ箱が動かないからもう一度わおすっごいよ大の黄色うわ楽しそうだね箱はみんな開いたねまたねこんにちはティノ元気？今日は一緒に数字を学んでみない？よーし座って始めるよティノ車は何台ある？すごい1台だねこの番号は何番か教えてくれる？ティノ？正解！番号は2だね。見て、車がまた何台か来るよ。何台あるかな？その通りディノ。3。今は？そう、4台だね。
車は何台見えるティノ？正解、5台だね。じゃあ今度は何台かなティノ？すごい、6台だね。ティノ、この数字は何かな？そう、7だね。見て、また車が来たよ。何台になったかな？その通りティノ、8。それじゃあ今は？そう、9台だね。何台の車が見えるティノ？正解、10台だね。これでおしまいだよティノ。今日はたくさんの数字を学んだね。復習してみる？1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。またね。大のマーク、元気？ケーキを作って虹色の7色を一緒に学ぼうか。始めよう。青、赤、黄、緑、
あい。オレンジ。よくできました。虹色のケーキの出来上がり。7色を学んだよ。おさらいしよう。青、赤、黄、緑、藍、オレンジ、青紫。またね。こんにちは、ダイノ。元気？ダイノ、チューインガンマシーンで果物について学ぼうか。よし、始めよう。マシンのボタンを押してね。ダイノ、黄色の果物は何かな？レモン。オレンジ色の果物は何だろう、ダイノ。オレンジ。ダイノ、赤色の果物は？イチゴ。ピンクの果物は何だろう、ダイノ。ラズベリー。ダイノ、緑色の果物は？梨。紫色の果物は？ダイノ。ぶどう。ダイノ、今日はいろんな果物を覚えたね。復習しようか。レモン、オレンジ、イチゴ、ラズベリー、梨、ぶどう。みんなまたね。ダイノ、こんにちは。元気？ダイノ、今日は壁を崩して一緒に図形を学ぼうか。よし、早速始めよう。円形。
ひし形。正方形。星形。三角形。長方形。よくできました、ダイノ。今日はいろんな形を学んで、たくさん壁を崩したね。復習しよう。円形。ひし形。正方形。星形。三角形。長方形。みんなまたね。こんにちは、ダイノ。元気？ダイノ、今日はケーキを作って色を覚えようか。よし、早速始めよう。赤。黄色。紫。ケーキが上手にできたね。キャンディーで飾りをつけようか。
ピンク、青、キャンディーをもっとたくさん飾ろう。オレンジ、大の大きなケーキが上手にできたね。今日もいろんな色を覚えたね。復習しよう。赤、黄色、紫、ピンク、青、オレンジ。みんなまたね。